皆さんこんばんは、夏目さんちのゲンです。ワンと鳴くのがワンワンならやばいしか言えないオタクはヤバヤバなんじゃないかっていう白チュームを見たさやです。本当に白チュームだよ。オチなさすぎて地獄のようだった今。やばやば。やばやばだわ。ということで、はい。今回プールズお茶の水先生に来ております。ありがとうございます。いやもうずっと楽しい、はいここにもうね3日と30時間ぐらいいるんですけどなんで30時間で区切ったのおかしいだろ。4日とじゃないんだ。寝てない1日があるっていうか、そういうことね。確かにそういう意味あるね。もうこの年になるとその1日あるだけで1週間ダウンする。あ、そうそうそう。いやまあそんなことはどうでもよくて、はい、今回来ているというよりは、はい、皆さん多分この動画で画材屋さんに閉じ込められてる夏目さんちの動画が上がってたと思うんですけど、はい、まだ閉じ込められてます。いやすごいよね。ありがたいことありがたいこと。なんか我々なんで閉じ込められると毎回さ嬉しがるんだろう。まあ松丸さんの時もそうなんだけど、リドラさんに閉じ込められた時も、ありがとうございます、よろしくお願いします。そんな感じなんですけど、まだまだ閉じ込められておりまして、はい、でせっかくお客さんもいない画材屋さんを貸し切らせていただいてると、この状況だったら何するの？今回やりたい企画があるんですよ。ほら言ってみなさいよ。今回やっていく企画はこちら。はい、もう遮る。しりとりでつないだ画材しか買えないお絵描き対決。何を言っているのかシリーズ、パート323。まあそうね。でも夏目さんちもたくさん動画出てて最近ね、もう300本ぐらい多分出てんじゃないですか。でもまあ最初から最後まで何言ってるのかっていう感じだけどね。君ってずっと変わらないね。みんな大好きしりとりあるじゃないですか。そうね。しりとり。リトアニア。なんでそのマニアックなとこからアルバニアとかあるんですけど、しりとりをした画材だけを制限時間30分のうちに買ってそれしか使えないという。やばー。でも意外と使えるんじゃないかっていうちょっと舐めてるんですけど、だってポンポンしりとりしていかないとお絵描きするのにさ、うわカッターしかないみたいなことになりかねないってことでしょ。何からスタートするかも問題だよね。確かに。で今回でもそのしりとりどういうワードかっていうこのへりくつはなしです。明確なものがあるんですけど、ピッてできるものがあるんです。あ、そうですね。ここには、レジがあるので、絶対レシートに書かれる商品名ってものがあるからね。それをスキャンしたら、それがもう商品名なのでしりとりに出てくるワードになるということにさせていただきます。じゃあ割と思いがけない言葉になっちゃってる可能性もある。可能性ある。でただセット商品を買うと、何々セットで「と」になっちゃう可能性があるんだよね。と攻めされるってことでしょ。自分をね。そうだ、自分でしりとりしていくから。だから相手とあ、そういうことで。違う？私ゲンさんとしりとりしてるのかと思ってたわ。でもそっちの方が面白いか。そうだと思ってた。じゃあそうしましょう。そうすることになりました。はい。俺たち協力プレイってこと。しそうにない圧力、最終的に2人で買ったやつは2人で使う、それとも自分で買ったやつしか使えない方にする。でも確かにそっちの方がいい。早くだってしりとり回したらさ、いっぱい自分で使えるってことでしょ。確かに一旦分は早く使えるってこと。そう。何を買ったとしてもなんだかんだ使ってください。はい。攻めすぎると自分の画材も少なくなるっていう駆け引きが生まれる。すごいゲーム性ある。逆にもうここらで俺はもういいかなってなったら攻めるっていうのもあるよね。途中からなんか協力体制になりそうな気もしないでもないけど、いいですね。それでいきますか。行きましょう。たまには仲良くしようよ。でも対決だからルールが変わりましたので改めて説明すると、今からしりとりで画材を集めていくんですけど、まあ先攻後攻今から決めますが、先攻の人が選んだ画材をパッと取ります。まず、取った画材をスキャンしてスキャンした語尾の言葉、ちゃんとレジに出てくる商品名の最後の言葉で次の画材を探してください。はい、じゃあ行きますか。早速行こう。やっていきたいと思います。思いまアート。さあ2階に来ました。2階をたっぷりあるけどまだあんまりね映せてないので、いやそう、じゃんけんで勝った方から好きなやつを1個ゲットできると。いやそうだ、先行はもう確実に1個もらえるから。確定1個もらえるから有利ですよこれ。いきますか。最初はグーじゃんけんぽい。やったついに負けたわ。ここぞという時に勝てるって気持ちいい。まあどうぞ、じゃあ急いでください。はい、欲しいやつ買えばいいんでしょ。さやが1個取ったところから制限時間30分スタートでいきましょう。はい。それではどこからいくんですか、さやさん。さやさんも決まってるよ。決まってるんだ。じゃあ取っていきます。なんかもうそうスタンバってんもん。じゃあいきますか。はい。こちらで。お、セットからいくの。これどうしても欲しい。こちらスタートしてます。もうスタートしてます。待って、これ何？商品名は？はい。これ違う。ピッ。
あ、これだ。じゃん。専門家用透明水彩2号蛍光6色セット。待って、そもそもこれ背始まりなの？でも、とです。あ、とか。はい。商品見たときに、とだったらいいのかな？一番商品名っぽいところでちょっとごめんなさい、繋がせてください。こっちに来て、あれ、とじゃねえってやってると。お尻だけここで確認するって感じにしようか。しましょう。じゃあ、セットのとです。とか、と？私はもうセット手に入れてるからさ。そうなんだよね。これ繋げれば次の自分のタイム回ってくるんだけど。終わるな終わるな。書けないものを買っちゃう可能性があるんだよね。選んじゃうと。楽しい。ちなみにともどもいいってことですかね。あ、そうだね。とかどか。で言うとどでいけるんだったらドローイングなんとかっていうのが絶対あるんだよね。ありそう。絶対あると思うんだけど、どかと。賢いな。こんな時間かかるのはちょっとセット欲しいんだけど。一旦セット欲しい。思ったよりないドローイングなんとかって。いきなりないんだけど。めっちゃありそう。これと攻めやばいかも。よかった最初にやっといて。とがない。ドライバーセット。またとだ。ドライバーセット買ってどうすんねん。やばい。あったって言っていいのか。まあいいか。いやでもなんかさ、この辺にドローイングブックが。そうだよね。ドゥメッシュ。ドゥメッシュ。いいな。待って、しかもこれトゥールズオリジナルって書いてあるよ。いや、本当。じゃあこれいきます。クロッキーブック。まあこのね、クロッキーブックはちょっと見ないでいただいて。ドゥメッシュ。ゆパスきた。ゆかシュ。ゆかシュなの？シュもあり？シュもありにしようよ。でもそんなのだって僕知ってるんだけど、もう最後だって分かって言ってるじゃん。俺もシュ思いついてるよ。シュ？嘘、シュなんてある？シュなんかもう一発であるでしょ。最後一番好きなやつ。ずるいって。これいいな。さやめっちゃ。シュミンケ。そうなの。出た。さやさん大好きシュミンケ。すごい可愛い青があるんだけど。すごいね。ラグーンブルーだって。めっちゃ良くないこれ。ちょっと待って。めっちゃ気になるこれ。ゴールドある。しかもさ、キラキラしてるよ。ちゃんとキラキラ系なんだ。ちょっとこれ買っちゃおうかな。お、早いな。よしよし。いいぞ。俺まだ紙しかないからね。シュミンケ、ホロダム透明水彩絵の具ね。具。もうこれ2200円もするの？すっげえいい絵の具。いい絵の具。具かく。でもそれはありそうだよね。句はね、僕もメーカーでわかるんですよ。草壁があるんです。ちょっとさ、さやがセット持ってんのずるくない？セットをゲットしたい。待って、そもそも待って、草壁の絵の具がどこにあるんだろう。草壁さん。あれ違う。ここだ。この辺草壁さん。あれ油絵の具か。ちょっと油絵の具は僕には使いこなせない。草壁さんというとやっぱあと水彩絵の具もありますよ。確かに。あるかな。草壁さんの水彩絵の具。この辺だ。あった。和彩がありますよ。いや、いいのがあるな。ね。一旦セットがあった方が、セットを買うことによって、さやにまたと攻めが始まる。そうね、と攻めが始まるんだよ。一回ぐらいと攻めたいよね。大丈夫、ドライバーセットあるから。最悪ドライバーセットある。やばい、ちょっと待って、と探してこなきゃ。先に。どうしようかな。ちょっとこれでいかせていただきます。素晴らしい色がもうすでにある。最高です。やば、しかも和彩。僕初めての和彩チャレンジ。草壁専門家用透明水彩絵の具2号和彩18色セットです。うわー、やっぱりとか。でもね。はい、あるんですか？もう決めましてるから、私。早い。まあ。なんでそんな早いのさよ。まあ。余裕ぶっこいてますけど。はい、こちら。トンボ色辞典単品でございます。トンボ F01 です。メーカー名強いね。で待ってでもこれ色辞典単品っていう値札に書いてあるのここに。運がついてたらちょっと使えないので別のやつ使わなきゃいけないんだけど。さすがにね。ちょっとこれ一回確認してこようかな。さあこれで何になるんだろう。ね。やばい、トンボ色辞典だ。ダメです。まずい。しりとりだったら本来負けだけど負けられない。そう、ここちょっと止めるともう何も始まらないので。すいません、これはペケがつきました。さやさん。そんなこれは見つけたぜと思ったのに。でもだったらトンボが他にもあるんじゃない？確かに別のトンボを探せばいいんだ。この辺トンボですよ多分。この辺トンボの靴。靴じゃない。これは？消しゴムね。そう。もしかして買わないと消しゴムも鉛筆も使えない今回。あるなそれ。ちょっと待って、これさやに付き合ってる場合じゃないわ。どこに何の言葉があるか先に探しとくべきだわ。とりあえずじゃあこれにするわ。いいですね。ホルダーモノスティックモノカラーです。はい。トンボではないんだでもね。トンボとはついてないけど。トンボって書いてあったんだ。書いてある。値札には書いてあったので。トンボ。はい。なのでモノカラーのラです。ラね。はい。ラか。ララね。でもさやぴそろそろ紙欲しいから原産急いで。ともどもあるな、見つけた。もう。嘘。ともども見つけたんだけど、ラね。ラ楽しそうな人いる。ね、原さんなんかあとかにして。なんか難しいこと言うね、すごい。あがいい。ラ
ララララ。待って、ラララララララしか言わなくなってる。本当に思ったより変えない。色名とかはさっきから散々メーカー名やってるんだけどさ、メーカー名を無視するのってもうなんか違うよね。あ、でもメーカー名無視してもいいよ。いいの？優しい。メーカー名か色名でいいってこと？あ、そう。メーカー、てか商品名だったらいいんじゃない？確かに商品名だったらね。草壁さんとかさ、ホルベインとかだと被り続けちゃうから。確かに。そう。ありがとう、一回草壁を使ったらもう草壁二度と使えないみたいな感じ。同じワード使えない方がいいね。で言うとさ、俺来ちゃいましたね。見つけちゃいました。うそー。めっちゃいいのがある。何これ？ラメクリアダイヤモンド。すごっ。ラメ。どうか。でもターナーアクリルガッシュという判定になるので、またシュカユウだ。待って、紙確かに最後紙手に入れてないじゃんね。紙が欲しいのよ。まあ最悪僕のね紙を分けてあげてもいいですよ。やだー、自分の好きな紙がいい。でもユって言ったらさ、みんな大好きユニさんがあるわけじゃないですか。確かにね。いいじゃん。これちなみに下まだ行ってないけど全然。確かに。下行ってみようかな。下行く？ちょっと下行ってくるわ。はい。ユニコーナー。じゃじゃん。何これ、ボールペン？そう。確かに僕もこういうペン系欲しいな。さあこれ終わりさ、ボール1で終わっちゃうんじゃない？同じこと2回するこれ。さあ運がついちゃうねこれ。シャープペンシルだったらいけるよね。いけるね。買っちゃう。久々にシャーペンをさやさん。じゃあこれをお願いしますよ。これシャープペンシルで。シャープペンシルいきますかじゃあ。頼む。あ、クルトガになるんだね。クルトガ M3 ケース 1P 限定ホイップクリーム？ホイップクリームです。無なんだこれ。無。ここで何か探したい無を。全然想像もついてない。待って、紙。無が夢中。無が夢中で探していますね。意外と無ってないのね。無むずくね？待って無やばいかもさや。ないよ。待ってまずいって。これちょっともうつなげるために何でも買っちゃうかも。いやそうだよ。私につなげてよ。待って本当にまずいぞこれ。ちょっと積んだかも。大丈夫。戦えるわ。ここで終わってしまうのか俺たちの旅は。やだ、そんなのやだ。嘘だろ？ムーンプリズムパワーメイクアップみたいな。もうダメだ、おかしなこと言ってるもうだんだん。誰ムー回した人？いや本当。罪深い。紫芋みたいななんかそういうさ。マジ？俺たちの旅もここまでか。いやマジで。長かったよな。締めに入るなって。頑張って。やめろって。こんなない？こんなに色数あってないの？紫ってない？純然たる。みんなかっこよく言っちゃうからさ、そうやってさ、パープルとかさ。なんかここすごい漢字の名前になってるここ。ゆっくり見てこう。色名って大体一緒だよな。黒紫。うわー、全部おしゃれな名前になってるよ。ごめんね、私がクルトガを買っちゃったばっかり。クルトガのガでもいい？嫌だ、こんなとこで終わりたくない。なんで見て、青紫とか言ってやがるこいつ。紫ってないの？明るい紫じゃないのよ。紫じゃんこれは。もうだんだんこのね。待ってあった。何だった？固形水彩紫。ここの商品名紫って書いてある。素晴らしい。来た、紫見つけた。早く10分ぐらい探してたのに。すっげえ探してた。でも紫って書いてあったからこれ許してほしい。眼彩 A 単色くだ。く？はい、単色だって最後く。俺く絶対紙がいいんだけど。でもさ、急いで。あった。すごい。クレスター水彩紙。すげえ。あった。いけ、急いで。待って、でもでかい方がいいな。ちょっとなんかもうそんな。じゃあこのサイズでいいかな。いいからもう急いで早く。待って、もうちょっと大きいサイズあるわ。本当に？本当にちょっと。ほらなんか良さげなサイズじゃない？怒られるよこれ。はい、急いで。このサイズにします。やったー、紙ゲット。やっと動いた。なんかよかった。でも細めがいいな。いいからもう。さらにすごいもん回してる。クレスタースケッチブックスプリング。またくだ。ゲンさんここにグランツっていうカッターあるよ。カッターはいらん。くね。でもあれじゃないですか。くだったらさ、クレタケがありますよ。くはいっぱいあるんだよね。ブランド名でいけるならもう使っとくか。クレタケさんどこだ？この辺？これにしようかな。水筆？はい。ね。水筆試してみます。ピ。フィスから始まるんだ。フィス、水筆、ペン、ミニ、大。
いいです。待って、いいでしょ。筆欲しいんだよね。残り3分。さあ急いで。なんか急げ。さやさん焦りを見せていいんだよ。超焦ってるよ。頼む。色鉛筆欲しいな。もう何が欲しいとかじゃないからね。買うかどうかだけ。待って、ちょっとさ、よくわかんないんだけどさ、酸欠なんだよね。なんで？ここが色鉛筆だ。色鉛筆っていうものはなくない？トンボ色鉛筆っていう名前なんだよこれ。今。でもトンボさんはもう使ったから。なるほど。もう色鉛筆の頭文字を使うと。そう。どれにしようかな。黒は手に入ったので、これ好きなんだ。こっちの色にしようかな。ポリカラーだったこれ。ちょっと待って、色鉛筆って名前のやつで色鉛筆セットしかないな。やだー。これでいこう。トンボ色鉛筆箱12色。あれクリアジェストクリアジェストキープして他探す。終わる。9、8。クソクリアジェストにクリアジェストになっちゃったリキテックスクリアジェスト、はい、クリアジェストで終わりました。あれも絵の具買ったっけ？自分が何買ったのか覚えてないんですけど、和裁セット買ってたじゃん。買ってたわ。とりあえず手元にこれしかないとこれしか買ってないみたいになるんだけど、なかなかこうガバガバな感じのしりとり画材購入対決終わりました。ありがとうございます。ちょっと一覧で見たいね、早くね。今回今ね、ここで開封して書き始めると終わらないので、買ったものを家に持ち帰ってどんなセットがつながったのか見ていきたいと思います。はい。じゃあすごい疲れたよこれ。結構疲れた。心もなんかさ、ずっとざわざわしてる。なんかずっとせかされてる感じがしてすごい疲れた。そう。じゃあ帰ってちょっとどんな画材があるのか見ていきましょう。はい、ということで買ってきましたが突然大移動してるんですけどね、だっていつもと全く初めて見る画角です。購入してしばらく経ったんですけど、今皆さん見たと思うんですけど、いろいろ買ってなぜか今福岡にいるんですが、福岡のホテルにいるんです今。すごいね、千葉県から飛び出しすぎて、買ってきたものを振り返っていこうかなとそうですね思います。なんだかんだ結局どういう流れでどうつながったのかもバタバタしてて今僕たち覚えてないので、いやもう本当にそう。じゃあいきますか。まずさやが一番最初にじゃんけんで買ってこちらのね、じゃじゃーん、これいいよな、蛍光色の水彩絵の具セット、これすっごい楽しみにしてたやつ、でその後僕が、のこれですね、ドゥメシューのクロッキーブックです。でこれが語尾がメシューのシュ、これですね、私シュミンケね。シュミンケの水彩絵の具のゴールドすごい色いきなり選びましたね。でこれがピッとしたらシュミンケホラダム水彩絵の具の具になったので、今度僕具かクにするというので僕はもうゲットしましたよ。こちら。これいいよ。草壁の透明水彩の和彩ですね。しかも待って、さやさんがさめっちゃさ大好きすぎて乱用しまくってるライラックが入ってる。これ僕のなんです。ありがとうね。僕のなんです。ありがとう。一旦今回は一応確認しておくと、お互い自分で取ったものだけしか本当に使えない。一旦ね。苦しい。だからさやはちょっとこの後いきましょう。で和彩18色セットの「と」ですね。次とですね。それで私が選んだのがセットの「と」からつながり、こちらね。これトンボさんから出ているモノ消しスティックね。いいなこれ。これが実はスキャンをピッとするとモノスティック、モノカラーの「ラ」なんですよこれ。ラ。僕すんごいの買いました。ラメクリアダイヤモンド。すんごいギラギラしてる。目が痛いんだけど、その絵の具。このラメクリアダイヤモンドって一体どんなアクリル絵の具なんだってちょっと気になってる。これはすごく。でこれがファーナーアクリルガッシュっていう商品名でピッと出てきたので最後は「ユ」になりました。そしてさやさんこれですね、ガッシュの「ユ」から来て「ユ」にクルトが。さやなんかすごいね。なんかシャーペンとさ、消しゴムと水彩とこの後の最強の布陣がちょっとなんか揃ってて、なんか私しりとりの才能あったかもしれんと思ってる。しかも最初さや勝ってるからもうすでに絵の具セットもゲットしてる傾向だけど。確かに。ユニシャープペンシルがスキャンするとクルトガのホイップクリームの無です。これ商品のタグ名に紫って書いてある。岩彩ですね。この岩彩の紫を買ってきたんですけど、これ単色の「く」になるんです。く。でさやさんがそこから選んだのがじゃじゃー、ちょっとでかいクレスター水彩紙。めっちゃいいやんさや。でさやさんすごいよ。だってさ水彩紙があってさ、
透明水彩セットがあってさ、ね、鉛筆とかも揃ってるから最強やん。私今回のさトゥールズさんの買い物、うまくない？まあでも吠え面書かせてやろうかなと思ってるんですけど。どういうこと？クレスタースケッチブックの句になりました。でそれで僕が買ったのはついに来ました。呉竹の水彩筆ペン、水筆ペン。これが1本あれば何でもできると岩佐の夢もわかりますか？あなた意味が、俺がこれを買い君がこれを買ってどうやった意味がわかりますか？つまり筆がないんだよ。俺は筆がない。俺は筆があるが、こんなに揃ってるが、蛍光色のこの可愛いやつをどうやって使うんですかね。不思議でならないですよ、筆がないのに。いやでも待って、ゲンさん、恐れおののくがいいよ。何ですか？私の次の夫人、見ろ。スキャンをすると、フィス水筆ペンミニ大イなんです、これね。イなんですね。はい、でさやさんいきます。震えて眠れ。ずるいて、もうセットばっかりやん。色鉛筆セットね。色鉛筆セットでございます。最強じゃないもん。何でもあるよ。ペン入れもできるしさ。いや、ペン入れもできれば仕上げもできる。もうなんならもうこれだけで、まあ別にこれだけで絵も描けるからね。震えちゃったでしょ。買い物上手すぎない？震えちゃったけど、でも筆がないからね、君は。何度も言うけど。やばい、でも待って、そこしか吠えるとこがないんじゃないの、玄ちゃん。でも俺はこの色をもう満足いくまで使えるんだよ。確かにね。だってさやがいつも豪語してるじゃないですか。水彩絵の具はペン入れもできるし、色もたくさん塗れるし。確かに。僕はもうこれだけでいけます。この企画が終わったら私その箱をそのままもらう気がする。これは絶対さやにあげた方がいい。で最後トンボ色鉛筆12色の句なんですよ。もう時間がなさすぎてとりあえず買うかと思ってクリアジェス。これってあれですよね。アクリル絵の具とかそういう不透明系のものを塗るときに下地として、そうです。透明下地塗り剤なんです。だからすごい面白いことが起きてますよね。絵の具の塗るのにジェッソで下を塗ることはない。でジェッソだって塗っちゃったらさ、透明先生乗らないから。だからもうワンチャンこのアクリルガッシュを乗せるためにでもどこに乗せんねんっていう紙しかないの。でもさもっと言うとなんだけど。これ水素粒子じゃないんだよ。だからもうこいつが輝かない可能性はあるが、とりあえずまずこの後我々はこれだけを使って、とりあえず1枚はざっくり書いてください、何か。でその後もし余裕があったらお互いしりとりで2人で合わせて手に入れたものだから協力した1枚も書きたい。だから頑張ろう。私たちは戦うだけじゃないもんね。いやでも戦おう最初は。君は絶対に筆が使えない。俺は下書きもできない。何も持ってないから。すごいな、なんか選手の心を忘れてないなこいつ。まあということで書いていきたいと思います。とりあえずまずは自分のターンで手に入れた画材だけを使ってまずは描いていく。それ以外は絶対に使えないっていうことでやっていきます。やっていこうと思います。よろしくお願いします。でこれ今すごいやばいことがあるんですけど、僕これしか使えないんですよ。さやさんはなんかすごいいいもの持ってるんですけど、下書きができないっていう。しかも僕が持ってるのは水彩絵の具とラメクリアダイヤモンドしかない。ラメクリアダイヤモンド。何をしたらいいんだっていう感じなんですけど。よし。待って気づいた。パレットなくない？パレット買ってないもんね。あんたには立派な手があるだろう。いやあるけど。今待ってもう一個不備に気づいたんだけど、これクロッキー帳じゃね？そうだよ。水彩絵の具やばい。水彩絵の具やったら多分下まで浸透する。そうだよね。そうだよね。ってことはまずちぎるか。おもろこの男。ずっと困ってて面白い。なんかずっと困ってない？僕だけなんか知らない。なんかさや早く書いて書きやすい人が。まあざっくり。ざっくり。これは水。何？これさ、これ水彩絵の具いけなくない？クロッキー帳ってもしかして。本当に2パレットにしてるこの人。そうだよ。ちょっと引いちゃったよね今。待って、アクリル絵の具みたいに使えばいいんだ、水彩絵の具。そうだね。ちょっと待って、ゲイさん何色使ってんのそれ？ライラック使ってます。ずるっ。なんか私が一番大好きな色から使ってる。せめてなんか当てつけのように一番さやが。そうだよね、絶対。そう、さやが一番好きな色を使ってやろうかなと思って。でもなんかさ、これ絶対ポップアップでね、皆さんにねお伝えしたいことがあって、私夏目さん家がね、今日泊まってるホテルなんですけど、結構直前にホテルを取って喫煙ルームだったんですよ、部屋が。入ったらすごいタバコの匂いが結構すごくて、タバコの匂いがすごい2人とも苦手だから、隣の薬局で消臭力買ったんですよ。したらすごい効いて、なんか CM とかでさ、なんかよくさ、なんか空間がさ、なんか茶色いなんか空気みたいなもやみたいなさ、こうイメージ映像でこう消臭力シューってやると消えて、とってもい
匂いみたいな CM あるじゃん。ありますね。はい。あれ体験しちゃって、ちゃんとね。すげえってなったよね。ここに何乗せたらいいと思いますか？明太子。福岡。福岡だ。じゃあ明太子乗せますね。すごい。こっちの方に来たなっていう感じ。なんか見て書き始めればよかったわ。これ明太子です。でかっ。明太子って目ついてましたっけ？ついてるよ。ついてるよね。耳もついてる。耳もついてる。耳もついてましたっけ？じゃあ耳つけるかじゃあ。まあ、でもちょっと可愛いね。コメントいただきます。芋虫。確かにね。でも芋虫も明太子も大体形状はもうダメだね。それ良くないな。明太子に対しての印象が良くないな。ちょっと僕ラーメン食べたいんですよ。やっぱりさすがにこの辺来たからには大砲ラーメン。大砲ラーメンおすすめだよって方はどれぐらいいらっしゃいますか？うわーすごい。じゃあここに書いとこう。大砲ラーメン。そこに書くの？そう私だって後悔があるんだもん、福岡に。昔ね私家族と福岡来たんですけど、着いて初日にじゃあ絶対これラーメン食べようねっつって、うちのお母さんがすごい旅行好きだから、すごい事細かにこの日この時間はこれを食べてみたいなすごい予定を組むんですけど、そのラーメンが初日だったんですよ。だからお母さんの予定表でいうとラーメンが食べられるタイミングってそこしかなかったんですよ。そんなかっちり言ってたんだ。そうその日しかないんだ。ラーメンなんかいつでも食べたらいいやんね、旅行中ね。でも違うの、もううちのお母さんはそういうやつなんだよ。で1回しかなかったそのラーメンのタイミングを、私は前日にアイスを食べ過ぎたせいでめちゃめちゃお腹を壊していてお母さんからちょっともらうぐらいしかラーメンが食べれなかったんだよ。あ、そっか。じゃあそれ以来。そうなの。だから私はちゃんと博多豚骨ラーメンを食べれてないの。そういうことか。お母さんからもらったこれぐらいの小鉢しか食べてないの。悲しい。それは食べなきゃ。悲しいでしょ。ラーメンこんな好きなのに。食べなきゃ。ここに豚かこ。あ、ごめん、また90度屈折しちゃった側私が。でもそれで言うとさ、この前すごかったんですよ、源さんも。コラボの企画の話を源さんが朝急に振ってきたんですよ。だけど起きてから一回もその話をしてなかったんですよ。なのにでもさ、それってさなんとかだよねっていう喋り出しで私に話しかけてきて、待ってこの人今まで誰と話してたのってなって。いや話を聞いてない方が悪いじゃん。話してないんだよ。だからイメージで僕が話してる話を聞いてない方が悪いじゃん。怖い。そう待って怖いこの人ってなって。でもそれってさ、どう考えても今まで会話してきた続きじゃないですか絶対。新しいアイデアって出ないからそう。常識にとらわれてると。ゲンさん絶対いつかさ、イマジナリーさやさんと現実のさやさんの違いが分からなくなってさ、さやさんがさ途中でなくなってもさ、マジで気づかないと思う。結構頭の中で喋ってることが多くて、さやと怖い。なんか別れてる時が多くて、仕事の部屋が。その時もそこの辺のさやと会話してるんですよ。なんとなくなんかアイディア壁打ちする時に。気持ちの上では壁打ちしてて、ここまで会話してるから、あ、でもこうかなっていうのをさやにちょうど会った時に、でもさっきの話さみたいな感じでたまに立ち返って言っちゃう時があって、分かんなくなるんです、その境目が。怖いよ。すごい。さやさん普通に絵描いてるよ。普通に絵描いてる人はすごい。なんかそんなに細かく色変えてペン入れしてんの？いつもそうじゃない？いつもそうなんだけど、なんでいつもやってることできてんだって。そっちに驚いてる。縛りを得るはずのさ企画だったのに全然縛られてないねこの人。なんか全然自分やれますわ。恐ろしい。まだいけますわ。ということで終わってる。これで一旦この絵は終わりにするんですけど、最近ライブペイントでやってるある修正があるんですけど、完成したイラストをプリントみたいに回していただきたいんですけど、いいですか？回して見てて。やるよ。お、金からいくんだ。絵の具の箱を止めてた謎のビニールをパレットにします。限界お絵描きすぎるでしょ。僕は蓋でパレットにしてるし。待ってすごいよ。これなんかキラキラしてる。ほら。本当だ。めっちゃキラキラしてんだけど楽しい。なんか全然問題ないよゲンさん。待って、水彩ができてるこいつ。なんで？水彩の具って筆じゃなくてもいいんですね。でもなんか金から塗ったのだけはちょっとミス。次何描いたらいいと思います？ゲンさんの次描く絵のお題。ジャーボー。福岡の？すごいかわいい。めっちゃかわいい。じゃあジャーボーのこの雰囲気を取り入れさせていただきます。大蛇の化身だって。でもかっこいい。蛇か。あと何かありますか？ちょっとそれに足してなんか描こうかな。鎖骨が出てるジャーボー。じゃあゲンさんにメンズを描かせるための。ちょっと鎖骨が出てるジャーボーみたいなモチーフが入った何かを描きます。
そういえば全然関係ない話していいですか？ダメ。ダメ？厳しいんだ、厳しい。いいよ、話して。聞きたいな。どうぞ。うちのパラちゃんの話なんですけど。聞きたい。いや、一番聞きたがってる。最近パラちゃんがめっちゃお歌好きになったんですよ。そう、お歌歌ってくれるよ。一緒にお歌歌ってくれるんですよ、米津玄師。リカって言ってリクエストしてくるんですよ。パプリカのことなんですけど、語尾を大体歌うんですよね。マガリだとマガリだけくねリのリだけ歌うんですよ。なんかそのボイトレのトレーナーがすごい歌い方教えてくれる時みたいにリだけ歌うんですよ。すごい歌ってくれるんだけど、3回目まで歌うと怒って急に違う曲を所望してくるんですけど、次何の曲だと思います？怪獣なんですよ。何度でも突然の。そうで、それで孫って言うんですよ。山口さんが卵持ってるじゃないですか。その卵に対してすんごい反応するの。しかも怪獣の MV の最後、サカナクションのボーカルの山口一郎さんが壁にバーンって挟まれて、持ってる卵をポンって落として次の人に受け取るみたいな、リレーがつながるみたいな MV なんですけど、その卵を受け取った瞬間にすごい真剣な顔ででパラちゃんが拍手するんですよ。見事ってこの意思はつながったっていうのをなんかちゃんとパラちゃんが祝福してて、この子血見てるんじゃなかろうかと思ってなんかいや、ママの英才教育が聞いてるかもしれない。そうだから最近ね、パラちゃんはパプリカと怪獣を歌うのにハマってるっていう。当然怪獣も語尾しか歌わないんで、何度でもうだけ歌うんですよ。パラちゃんね、パパにね似てね、法律中なんですよね。ママがおやすみって言ったらおやすみって言うんだよって、これご挨拶だからねって言って、じゃあママおやすみって言うと「み」しか言わないの。やっぱり語尾しか言わない。省略するんですよね。なんか妙に卵も孫だし、そうそう歯ぐらい言えよと思うじゃないですか。孫なんですよね。ということで私は完成です。めっちゃかっこいい。ライラック使ってるじゃん。ライラックめっちゃ使った、ありがとうございます。めっちゃいい。ちょっと待って、ここの腕の中に何か生き物を描きたい。我こそはここに何か描いてほしいと答えてくださる方いらっしゃいますか？突然の無茶ぶり。あ、すごい早かった。アオリイカ。アオリイカ。アオリイカ。せっかくだからその後ろのカメレオン。アオリイカカメレオン。アオリカメレオン。アオリオンでいいですか？よくないだろ。アオリオンって何？あ、そう、夏目さん家名古屋からね、とあることを覚えたんですよ。ペンって筆箱に入れて持ち歩くと便利だってことに。そう、感動しちゃって。そう、これ名古屋で買ったんですよ。これ名古屋ポップアップの時に。夏目さんって筆箱持ち歩く癖がなくて、お前ら何年絵描いてんだって話なんですけど、いつもガポって持ってバッグにドーンって入れて、なんかないとかってやってたんだ。そう、めっちゃ便利だね。皆さん知ってました？筆箱ってすごい便利なものがあるんですよね。びっくりしちゃったよね。そんなくだらない話をしてたら終了の札が。はい、ということで完成しました。しました。いやらしい豚見えてるけどはい、しりとり画材で描いたやつどんなのになったのか、せーのドーン。おー、福岡といえば豚骨かと思って。豚骨っていうかトンの主張がすごいな。過食じゃない、食わせるな。いやでもいや、いいね。筆がなかったんですよね。筆がなかったので指で塗ったけど、指でやることに関して実はあんまり不安に思ってなくて。そうだったんだ。いけるやろって思ってたんだ。水彩画ってなんかさ、塗り絵さえできればさ、ふわーってのせたらいい感じにしてくれるのが素晴らしいとこだと思ってるから、そこをちゃんと把握してたんだね。そうそう、だからね、心配しなかったんだけど、心配しなかったせいでなんか普通にお絵描きしたわ。ごめん。なんか本当にさ、普通に楽しそうだったね。2人で仲良くシェアモードに入るまでに使ったやつしか使えないでしょ。いや、そうだよ。僕が1人でただたださ、絵を2枚一発描きで水彩で描くっていう、なんかさ、水彩絵の具って一発描きで描くもんじゃないから。いや、めちゃかっこいいよ、これ。すごいよ。ありがとうございます。だってホワイトがあったから、それに助けられた。この髪がね、ハローこれね、そう、この髪がひどいよ、もう。クロッキー調に水彩絵の具でなんか無理やり描いてるから。あ、でもなんかクリア、なんだっけ、ラメクリアダイヤモンド。そう、ラメクリアダイヤモンドがさ、キラキラしてるよね、ちょっとだけね。この辺に塗られてるおかげで、なんか髪が補強されてる。見て、このクロッキー調からベリって切ってさ、落書きって感じする。いや、でもなんかさ、生で見たい絵って結構こういうのにならない？確かに。いや、めち
ちゃかっこいい。お疲れ。いや、さすがです。あんな縛られた環境で。こんなはずじゃなかったんだけど、二人で、大変って言いながらさ、書こうってやろうと思ってたのに、さやの買い物がうますぎたばっかりに。ね。まあでも本当に、水彩全色セットと水筆さえあれば絵って描けるんだなって。いや、描けるよ。嬉しい。ゲンさんがこれで水彩画の道に進んで一緒にさ。でもこれ水彩画って絵じゃなくない？あんまり。そう？なんかこういう塗り方も、でもただ私はこれが明太子ってだけは許さないけど。明太子ね、これは。ぐったりした明太子。マジで美味しくなさそうなんだよな。たまにちょっと時間経っちゃったから、角生えたり目ついたりしちゃっただけだ。それってなんか、卵が生まれてるとか違う次元の話してるよね。進化してる。怖で、まあこれが、とりあえず1枚。そうだね。完全に買ってきたやつだけで書いたのがお互いこれ。そう。感じで、次が一応シェアしてみようっていうので書いたのが、まあこちらです。あんまり俺は変わらんっていう。でもなんかちょっと金が飛んじゃってるかも。これ金色のわらちゃんだったんだけど。いいね、なんかさや優雅な絵だね。そうそう。かわいい。昔旅行に行った時に友達に、この辺の絵を描きたいから、こんな感じのポーズ撮ってってお願いして、この辺の部分を全てカットしたいですね。なるほどね。なんかすごいツッコミどころ満載のものいっぱい持ってる。そう。これ煮抜きです。煮抜きにヤギの角。謎。煮抜き。僕はこれは、まあ女の子なんですけど。でもなんかさ、すごい弱気ちゃんに見えるの。そう、僕も書いてて思ったんだけど、以前のこの動画で、擬人化弱き心となんか似た子になっちゃったから。かわいい。もしかしたら、ちょっと染めてないかもね。地毛？こっちが地毛？弱気ちゃんっていうアイデンティティを確立するために、いつもは結構明るめの赤っぽい髪に染めてるけど、普段はこんなもんみたいな。かわいい。弱気ちゃんさ、ちょっと可愛すぎて、弱気心のさ、ダメさみたいなのをさ、ちょっと乗せづらいからさ、弱気心を飼ってる子にしようか。なるほどね。すごいなんか可愛い子に飼われてる。今回可愛く描けた。そう、めっちゃ可愛い。最近ゲンさんまつげビシビシ。そう、最近なんかね、可愛い女の子ブームが来てる。とりあえず、まあ、しりとり画材。まあでもなんだかんだ楽しく終わりましたね。楽しかったよ。私はゲンさんのことを笑いながらさ、こいつ何の画材もないでやんのって思いながら描きたかったのにさ、なんかこんないい絵を描きよって。免許嗅いでんじゃん。ということで、まあ検証結果としては、しりとりで買った画材だけでも絵は描ける。これで見どころはゲンさんの買い物が著しく下手だったということだね。買い物の下手をお絵かき力でカバーしたっていう感じがいいですね。なんかお絵かきチャンネルっぽいですよ。楽しかったね。次回もうちょっとさやさんに苦しいような買い物の条件を突きつけてやってみたいと思います。なんで妻だよ。妻苦しめたいの？そんな。次回をお楽しみに。次回ゲンちゃんザリガニで絵描きます。生き物はやめとけ。